しょぼさがしょぼい感じなのが社長のオナティッシュですよく言われるって社長のオナティッシュでござ消えちゃった消えちゃった率先してやったらまた消しちゃうというね。そんなやつなんて送ってた関根さんが結構降ってきたね。でも社長晴れ男だから大丈夫俺雨なんだよ。めっちゃ雨なんだよ。太くない。いや前回行きましたよ。あ、本当？はいいいよいいよ。おお、本当これできんだ。あ、焼き芋の原理ってこと？みたいですね。地獄の釜から出てきた。ずっとこれかんじゃん。次はこれ。あ、消えちゃった。これ。ほんとそれ？俺のバタジャガーはやっぱりお前に任すとダメだな。なんか楽しいよ。なんかでも僕絶対関根さん好きだと思うんですよ。あ、本当？どういうこと？なんかとろーんとしてます。なんで俺が好きなの？水飴みたいなお祭りの色が変わってるといいんじゃないですかこれ。でもこれはこれでシャリシャリして美味しい。シャリシャリするの？シャリシャリするんですか？どんぐらいだろう？難しいね。あ、なんかしてまだ5時40分前なんですね。あ、そうなんだ。結構取れるんですね。見して見して。うわっ、いいね。何でしたっけ F 分のああ、F 分の1の裏切り。はいさっきその話をしてる途中でティッシュが飛んできちゃって結局聞いてないんですけど頑張りました。まだあんでしょ。はいあんまやってないね。いやーでもいいね。いいですねこれ。そこ網かけとけよ。えどこにですか？自